ちゃうまそうだけど。What's it dreaming of? I wonder. How can the sky sometimes hide behind clouds? Maybe it's just like me, if it's really high. Why does the rain always keep on pouring down? When it's grey outside, it really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. 出ました。いただきます。これも日本のものかね。うまっ。大丈夫ですか？そんな飛ばして。いいですよ。後上になるともう10万。10万。作ってくれんの？よし。それちょっとやれるの。あ、ちょっとわかる。それわかる。
いやいやもういい。結構効くんじゃないですか。いやそれかけすぎだ。いやちょっと待ってね。ほらちょっと俺に任せてくれ。素人は黙っててくれ。ごめん。僕はプロですからって。すごいできると思っちゃうんでね。思ったんだけど、それが何年か前。そうだね。すごい。めちゃめちゃうまそうだけど、でしょ超ハイカロリーだ。でしょ。はい。いやこれわすごいうまいわ。それ俺のさ白カップ出てくれない。僕にもちょうだい。俺白カップどこ行ったっけと思った。はいよ。はいよ。俺の股間から出てきたけど大丈夫。うまい。うまい。これでいい。これでいい。たっぷりつけてこれでいい。痛風ベーコンちょうだい。はい、ツーベーコンはい。はい。そうね。最初ビールはない。ビール取っていいよ俺も。そこから取っていい。めっちゃこういうとこ落ちてる。食べてみようかな。もう塩の味しかしない。塩と油がね。塩と油の混ざりぐらいね。うまっ。美味しそう。ありがとうございます。あ、じゃあお疲れ様です。じゃあお疲れ様です。いいっす。うまいね。あ、美味しい。1万ぐらい。一番うまいやつだな、このワイン。価値はあるよね。これめっちゃ柔らかそうですね。よーし、じゃあ美味しそう。褒めた人は2切れとか。かっこいいです。プリさんかっこいいっす。プリさん好きっす。好きっす。一枚いただきます。うまっ。うまっ。柔らかいね。うまっ。あれは AI のアルゴリズムなの。年代とかを代々推測して柔らかすぎてちょっとうまっ。いただきます。カレー鍋って要はスープカレーってことだよね。スープカレーだよね。
いいな。割とうわー、すっごいっすよ。うまっ。うまい。うまい。おー、やばい。あ、うまい。